皆さんご機嫌ですか？どうも、ティボーです。最近、動画がマンネリ化してるんで、ちょっとキャラを変えていこうと思います。テーマは、カウンターバーで一人、孤独を魚にして、マティーニをたしなむ男。そう、まさしく、大人ティボー！しばらくこんな感じでやっていくんで、よろしく。というわけで今回は、規制される前の、こち亀1話のりょうさんのセリフがやばすぎるんで、突っ込んでいきたいと思います。テレビしかり、 YouTube しかり、今の時代というものは何かと規制規制規制。ゴールデンタイムからは水着の女の子は消え失せ、ちょっと過激な発言をすればすぐに炎上。これが時代というのならば仕方ないのかもしれない。こういった規制は漫画の世界にもたくさん起こっています。今回はこち亀元祖第1話のセリフと復刻版第1話のセリフがライブオブラートに包まれてるんで紹介していきます。まずはこちら、色がついてる方が復刻版の方です。競馬ですって頭に来てる時にゴタゴタ抜かすと本当に怒るぞ。早くどっかに行ってしまえ。このセリフ元祖ではこうなってます。競馬ですって頭に来てる時にガタガタ抜かすと本当にぶっ殺すぞ。伊達に拳銃をぶら下げてるんじゃねえんだぞ。いや、そりゃ規制されるわ。いや、すごいな、これが少年誌に掲載されてたんだもんな。まあ正直漫画としては昔の方が面白いよね。でもさすがに今の時代この表現は無理だわ。まったくもう。原作では、新潟で米でも食ってろ。新潟県民ブチ切れるわ。今の時代でこんなん掲載したら炎上するわな。でも新潟の米はめっちゃうまいぞ。マヨネーズの一気飲みが得意だったな。実に面白い野郎だった。原作では、結局ロシアンルーレットで遊んでいて即死してしまったが、実に面白い野郎だった。いや、黒い、黒すぎるよこの警官。市民の平和とか頭の片隅にもないよね。よくこんな男が何十年も経って国民的に愛されるキャラになったもんだよ。こちらは中川に仕事を教えているシーン。道を聞かれたら教えたり、日夜住民のために頑張ってるわけだ。原作では、道を聞かれたら教えたり、たまに巡回の途中にパチンコへ行ったり、ポルノ映画を約束で見たりだな。もはやただのクズ。中川もさ、ほう、結構忙しいんですね。じゃねえよ。でも実際今の時代にも高齢者からお金を奪い取る警官もいたり、盗撮する警官もいたりと、案外実際の警官のあり方を説いてるのかもしれんな。じゃあ悪そうなのを見つけ次第バキューンと。原作では、じゃあ悪そうなのを見つけ次第に殺していいんですね。中川、お前サイコパスだったのか。中川もね、だいぶキャラ変わったよ。近年では金持ちすぎて庶民の生活がわからないキャラだったけど、この頃の中川ただの嫌味臭いやつだったからね。でもこち亀は本当にすごかったな。どうしてネタが尽きなかったんだろうな。俺はもうネタがないよ。